コストコではこのように天井が高くてですね、商品が天井近くまで積み上げられています。会員制スーパーコストコの道内2号店がいよいよオープン。今週木曜日のオープンに先駆け、今日店内がお披露目されました。2号店の場所は石狩市、札幌から車でおよそ35分、国道337号沿いで、手稲や小樽などとのアクセスも抜群です。The value, I think the quality and the value is going to be like a big wow for people. I think enjoy a big environment to work. Wide aisles, open air, it's a good place to come and shop. 広さは札幌市清田区にある1号店のおよそ 1.5 倍。札幌ドームよりさらに大きい6万6000平方メートル。コストコのオープンはまだなんですが、このようにコストコのメンバーになろうと今長蛇の列ができています。わー。コストコで買い物をするには年会費4840円を払う必要がありますが、オープン前日までに入会すると1000円引きになるんです。利便性はいいなと思ってきました。普通のスーパーではないようなものが売っているので、そういうのがいいですよね。11人だと、結構な量になるので肉だって1回に1キロはなくなるので助かると思います。買い物に年会費が必要なのにもかかわらず、コストコが人気なのはズバリ大容量低価格。売り場ではこのような大きなチーズも置いてあります。こちらを持ってみますと重たくて私一人では持てないぐらいの重さになってます。パンは巨大なオーブンを使って店内調理、数々のワインがずらりと並び、2号店では日本酒も販売します。もちろん食料品だけではなく、自転車や衣類、子どものおもちゃまで、ここに来るだけで何でも揃うのも魅力の一つです。このように大きなクマも売られています。コストコ石狩倉庫店1号店との最大の違いは、石狩にできたコストコにはこちらガソリンスタンドが併設されています。コストコ会員価格となっていますが、レギュラー価格1リッター134円です。車で来る人が多いため併設されたガソリンスタンド。先週月曜日時点での道内のレギュラーガソリンの平均価格と比べると16円も安くなっています。オープンは今週木曜日。開業から4日間は通常より2時間前倒しの午前8時から開店しますが、感染対策のため入店が制限されます。名字がローマ字の A から M で始まる会員は22日と24日、 N から Z までの会員は23日と25日に入店することができます。